皆さんおはようございます。今朝の7時です。競技用義足と日常用義足が出来上がったという連絡があったので、今日はまた茨城に行ってみたいと思います。がしかし斉藤さんが午後2時からアポイントが入っているということで、4時間で仕上げるしかありません。どこまで動画撮れるかちょっとわかんないんですけど、期待せずに見ていただければと思います。ということで、今神戸空港ですが、茨城行ってきたいと思います。じゃーん、アイムスに着きました。そしてこんにちは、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 斉藤さんです。こんにちは、こんにちは。この前撮った方でこのプラスチックのモデルを作ってこの中に石膏を流し込みます。ちゃんと取りまして型を作ります。ここにカーボンを巻きつけるの。聞いてる？そう巻きつけて圧縮するのよね。圧縮してこのオーブンでカーボンごと焼き切ったら、じゃーん、このソケットが出来上がります。今から板バネにボルトの穴を開けます。ちょっとでもずれたらダメだからね。ブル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 。ということで家に帰り着きました。もう眠たいです。義足の調整の時にやっぱちょっと解説が難しかったっていうか、もう解説をしていたら時間的に間に合わない感じがしたので、ちょっと今回調整をどういう風にしたのかが取れてないんですけれども、義足っていうのはだいたいストレスがかからないように歩きやすいポジションでアライメント調整をしたりだとか、足が地面についてる時と地面から離れた時っていうのは足首が皆さんフリー状態になるのでいろんな調整ができると思うんですけど、私たちは足が離れてもこう調整がつかないんですよね。なので足をついた時にいいとされるアライメントに設定するのか、
離れた時にいいアライメントにするのかっていう問題も一つあるのと、もう一個は負荷がある程度かかるポジショニングにしないと、私の場合はお尻の筋肉をもっと使いたいので、今回はお尻の筋肉により刺激が入りやすいアライメントっていうのに、まあ、今回というかここ数年かけて移行していってる状況なんですけど、今回のアライメントも前回のよりかはお尻の筋肉を使って走れるようなポジショニングに変えてみました。なかなか解説が難しいですが、以上義足調整でした。おやすみなさい。中西真由です。チャンネル登録よろしくお願いします。